まあ、テーマは信長明智光秀の本能寺を中心とした本能寺の変な乱だなこれ、中心とした物語なんですけども、よくまあ、NHK なんかで描く大河ドラマというのはすごいかっこいい役者を使って、まあ、歴史的には実にきれい事を並べたような戦国の物語を描くんですが、やっぱりそういうところで触れないのは信長とか、まあ、小姓という森蘭丸というのが有名ですけど、そういう人たちとか前田利家と信長の関係とか、まあ、そういう男同士のホモセクシャルの関係というのを絶対に日本のそういう大河ドラマというのは描かないんで、もっと戦国時代というのは男式というのは男同士その人に命を懸けるというような意味での男式であって、当然信長なんか子供を22人も作ってるわけだから、まあ両党といえば両党だけど、ちょっと性的な関係が違うというのをほとんど日本の、うん、テレビやなんかは描かないんで、もっと戦国時代というのはドロドロした男同士の関係とか裏切りとか、まあ、いろんなことが同時に起こってああいうふうな事件になったっていうのを、まあ、30年前に台本を書いたんですけど、それがたまには時代劇を撮ろうということで撮ってみた結果なんですが、まあまあ試写会の段階ではかなり好評で非常に喜んでます。本当は監督一本でやりたい感じもあったんですけど、やっぱり興行的にその制作会社の方で、まあ、たけしさん出ないとやっぱり海外やなんかに宣伝しづらいということがあって、まあじゃあ出るよとは言ったんですけど、出るとなるとやっぱり自分の中ではやりやすいのは秀吉だなという、それはなんか変な昔からタレントを戦国武将になぞらえたような本がよくあって、信長が盆地の治ちゃんだとか、なんかいろんなあるんですよ。なると、信介が明智光秀になっちゃうのかなと思うんだけど、俺が大抵秀吉なんですよ。だからまあ秀吉という感じもイメージとして、まあいろんなものを見るとやっぱり自分はやりやすいのは秀吉だなという感じがあったし、ストーリーの影の部分での悪人をやってるんで、監督も同時にやるときに結構離れて人の芝居を見られるということがあって、だから自分の時はもうどうにもならなくなってるんだけど、だから監督をやるために秀吉を選んだのとやりやすいという感じで、まあそれは当然そうなっちゃったなという感じがします。あ、加瀬君は俺の映画出てくる時はあの人のイメージというのはすごい純朴というか優しい青年という気のいい青年というイメージなんですが、アウトレイジで凶悪なインテリヤクザをやらしたり、今度の場合は加瀬君には冒険をしてもらって
まあ信長という狂気だと思うんですけども、それをやってもらうについては、まず岐阜の岐阜弁という、実際はどういう喋りだか音声は残ってるはずはないんだけれども、まあ言語学者の人にいろいろ聞いて、こんな言葉を喋ったんではないかという、まずセリフの言い方と、まず完全に頭の中にセリフを入れてもらうのと、あと100メートルの競争のように突っ走ってくれという、2回は取らないというような感じで、全部ほとんどの場合ワンテイクで終わらすというようなプレッシャーをかけて、失敗しても続けろというようにして、とにかくアスリートのような芝居をさせたんですけど、見事に答えてくれたと思ってますけど、パロディっていう、映画ではよくパロディっていう言葉を使うんですが、そのパロディ、この映画はあれのパロディだよってお笑いでやる場合、その元がかなり有名な映画であったり、風と共に去りぬとか、ローマの休日だとか、大ヒットした E.T. だとか、ジョーズとか、そういうものから持ってきて、それのパロディというものをよくやるんですが、自分が考えるのは、それだとすごい持ってくる題材っていうか、映画がヒットした映画ではないとパロディにならないということがあって、一番いいのはまず半分の時間を、まあ自分の場合はギャング映画かそういう暴力映画を撮って、それと同じキャスティングとストーリーでパロディを同時に2部で流してみるということを今やってるんですが、なかなか難しいこともあるけど、まあまあこれはやりたいというものはどうにかなりそうだなっていうのと、今それがパロディに対する新しい方法として、自分の一部をちゃんと撮って、そのパロディをやるんなら、みんな知ってる作品から撮ったってことになるんでいいかなというのと、新しいプロジェクトというのは、やっぱり日本はバブルの時代とか80年代とか、その時代に反社会的グループとか芸能界とか、そういうのが、そういう人たちが入り乱れて、まあいろんなことがある時代があるんだけど、それは今台本を作ってる最中だし、まあ映画はいろんな可能性があるんで、いろんなものを作りながら、ひらめいたことをメモって、いつかそれを実現させようとする努力はしてます。